出演料が何のやつかな。10日ぐらいは病気でも災害でも私が救急病院のガンツハイイン待って。여기가あ、でもオリオン座が見れるかも。 AR、AIPC
猿さん。美味しそう。3月にオープンしたばかりなんだって。社長さんっぽい、本物っぽい人ですけど。これが山椒団子。実現かっこいいね。で、これがもなか大福。うん。おいしい。白かわいい。この子はジャズ。あ、ジャズたちもかわいいね。かわいい。はい、あこれがブルーベリー神社で、アフォガードのソフトクリーム。ちょっとこれ